バッチリじゃん。自分であ、待って待って。自分で開くたね。When I was young, I felt a mystery unraveling right before my. なんだ仕事ってあげてよ。ぶちゃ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 効果音つけや。ほらほら、ごくんや。乾いとったよね。11代目ね。大学で似てるな。どんなね。飛んでるね。美味しそうね。あれ？ゆい言った。ふふふ、ちっちゃいね。聞こえるかな。いけるかな。一皮目。おお、ちょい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 。どうかな。あ、見える。ほら。見えた。しげちょっと。下の下行ったわ。ちょっと待って。もういらんかな。嫌だったよ。空っぽ？ちょっと残ったけど、30ぐらいになったよ。30ぐらいなんだ？ありがとう、お兄ちゃん。ゲップってなあかんから背中させてあげて。ここボタンちだった？取れてるね。どうだ。取れたよ。アイス振りまっけよ。はいそう。ここ僕な、お兄ちゃんが止めてくれてんな、しんくんが。ここはボタン。ここはここ。びっくりしょるやひご背中ね、トントントンってしてあげて。できる？ん。背中。だんだんとしてあげて。そうそうそう。もうちょっと上かな。ありがとう。おしっこ出そうやな。おしっこせんとって。